硬いんで、上から切ると切りやすい。
で、ラビゴットソースの完成です。こちらの元気が出るソースと言われてて、中にしっかり入れます。クリームで野菜、生の野菜とマスタード、それからケッパー、オリーブオイル、体にいいものがたくさん入ってます。